お頼み申す、お頼み申す。卒じながら冥府はいずこ。下道が笑えば神が泣く。諸行に拉致なき沙汰あれば魔道の始末を受け負いいたす。己は美貌の三品だ。指導は死に花無用の所存。ちょいと真面目にやってもいいか。いいぜ、死にたくないだろうからな。踊る必要はない、踊らせてやる。お手柔らかに。見とれちまったかい。いつでも相手になってやんぜ。手ほどきよんねえ。示すのはお前、学ぶのもお前だ。まず負けろ、ちゃんとな。そこからだ。初手から難題とは。引導を渡してやるぜ。その言葉の意味を知るのはお前自身だ。勝ち負けはねえ、境地を知るだけだ。さっさと始めようぜ。俺は強くない、スーパー強い。はったりくらいシャントインナー。もう我慢できないの。ざようなよ。消えろ、鏡なら間に合ってる。ちゃんと見ろ、悪いことばかりじゃねえ。いい目つきだ。ああ、いい目つきだ。 Ankai knew that they cannot change society. So instead of reflecting on themselves, they blamed the beasts, heaven or hell. これは無双。己を斬る覚悟はあるか。説明はいいよ、楽しもう。仇討ち是非なし、阿弥二天の法聖に成敗、お上の法。何とぞよしなに縁。何とぞよしなに。はい、大統領。さあ、かけ間違い。止めね、助け、絶対事故は読めね。仕事さぬ、かぶれ。修羅の糸をかかるとは何先生しやがって。気合い見せる。俺は医者じゃねえ、親でも。止まった時間を動かせるだけだ。バルクだ、一杯付き合いな。いいもん持ってんじゃねえか。考える、いいか、考える。どうせそんなに悩んでねえだろ。こいつは無駄足か。お前は何も得てない。ええだろう、俺の剣は。何にも考えてねえからな。そこで作法がない。もらって感情見てみる。油断したな。よくない。飛ぶよ。まずはここで一戦だ。なんでお前と。何なんだ、無駄な体力使わせやがって。意識だ。半端な気合じゃ侍に失礼だからな。お前、俺が何しに来たって。確かめるんだろ、新しい剣の神髄を。分かったよ。さっさと行くぞ。ちょいと真面目にやってもいいか。いいぜ、死にたくないだろうからな。仕上げだ、俺にも見せてくれ。お前にはわからねえよ。気のせいだ。いつもの方が怖い。立つ剣だ、切らない。つまりお前みたいな能天気には意味がねえ。絶好調ってこと。知るかよ、俺も急に見えるようになっちまったんだ。あいつと暮らすようになってからな。いや、こいつは別に病じゃない。海岸だろうな。じゃあ見えた景色を名残雪にも見せてやってくれ。その目、悟りか。
違う。お前の知らない何かだ。名を聞いてなかった。バイケン、こんなことは初めてだ。何かは分からぬ。俺の子がお前を恐れてだとしたら、恐れているのは俺じゃなくてお前自身だ。どうやらお前は俺が必ず越えなければいけない壁のようだ。しからば。図解して肝っ玉はそれなりだな。また会おう。